女詐欺に気をつけろ。まあ新手のね詐欺がまた出始めたみたいですよ。これはねご老人でなくても20代とか30代とか私みたいに、ね、40代でもね50代でもよく引っかかっちゃってるらしいんですよ。かなり巧妙なんで皆さんも事前にこのノウハウを頭に入れてですね引っかからないようにしてくださいね。用心してくださいね。それでは文章を読まさせていただきます。まあまずはね、警察の方から歓喜があったんですけども、電話がかかってくるそうなんですよ。皆さんのところに無作為に電話がかかってきます。そしてそれは音声ガイダンスだそうですね。三井住友ビザカードでございますということで電話がかかってきて音声ガイダンスでカード請求に関して緊急に連絡が欲しいんですがというふうな形でね、あるそうなんですよ。で、いろんなね、該当する番号を押してくださいみたいなよくある案内が出てきて、どれにも該当しなければカスタマーサポートセンターにつなぐので9シャープを押してくださいっていうふうになるらしいですよ。この時点でほとんどの方が該当してないんで9のシャープを押すらしいです。で9のシャープを押すとしばらくねプルルプルルってなるんですけども、必ずこうね出てくださるそうなんですよ。はい、三井住友ビザカードですって感じでね、非常に感じのいい男性の声がするそうです。その時点で、あ、三井住友ビザカードの社員の方なんだなとかけた方は安心するそうなんですよね。でやり取りがこういう風になります。カード請求で緊急で連絡が欲しいっていう風にかかってきたんでかけ直したんですけどっていう風なね形で連絡が来ます。で、あ、折り返しのお電話ありがとうございますって形で来ます。で向こうの方から聞こえるんですよ。三井住友ビザカードとして名乗るいわゆる詐欺師がですね、申し訳ございませんがお名前を確認させていただけますかっていう時点で名前を答えちゃうとまず名前がね取られていきます。その名前で検索するとどんな人なのか、どんなカード履歴なのか、どんなね予診状況なのかってことはすぐにね照合されちゃうんですよ。住所も特定されます。電話番号も特定されます。だから名前1個で全てほとんどのことが分かっちゃいますんで、名前を答えた時点でもうちょっとねかなりアウトな状況になっちゃうんですけどね。はい、で本人確認のための生年月日をお願いしますっていうふうに言われるとやっぱりね答えちゃうんですよね。で生年月日をお伝えすると今度は詐欺師の方が、4月にキャッシングされています20万円の請求をご案内差し上げてますが、ご連絡がありませんので緊急連絡先として登録されましたこちらの電話に連絡をさせていただいたというふうに記録が残っていますって形ですよね。そうすると当然、あれキャッシングなんてした覚えがないですよ、もしくはあれ三井住友ビザカードなんて私持ってませんけどみたいな回答もできるわけなんですよ。そうするとですね、向こうはちゃんと答えが返ってきて、今年の4月17日にウェブからの申し込みで作られているんですよと、承認は免許証の PDF が送られてきた承認されたと記録に残っているんですけどっていうふうにまた丁寧に、ね、向こうから答えてくれます。でこちらの方で答えますよね。そんなカード作ってないし免許証のコピーを PDF にした覚えもないんですけどみたいな感じでね。で向こうの方から答えがあります。下4桁何々何々のカードになりますけども本当にお持ちでないですかっていうふうに聞かれます。でいや持ってないですねっていうふうになると、今度向こうからですね、カードの登録住所が何々何になってますけども何々何のさんの電話番号は000ですか、どちらですか、文京区にどこにお住まいですかっていうふうに聞かれるわけですよね。そうするとあれ違いますよって、そこに住んでないです、私は何々県に住んでる何々市に住んでるんですけどっていうふうに答えると、もう住所もねまた取られてしまうわけなんですよ。ここまでのやり取りでほとんどの個人情報は相手に自発的にお伝えしていることになります。当然こちらの方としては三井住友ビザからかかってきたものだと思いますので素直にどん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 答えて、で自分に対する請求が誤解だってことをね解きたくって素直に答えちゃいますよね。でも答えれば答えるほどその三井住友ビザカードじゃなくて詐欺師の方々に、自分のことをねどんどんね自発的に教えちゃってるんですよね。で、こういう風になってきますとその後まだ続きがありますね。本当にカードを作られてませんかっていうふうに、向こうの方から電話があります。家族のどなたかがあなたの名義で作ったかもしれませんよねみたいな感じで聞いてきますよね。そしたらいやそれも考えにくいですよねっていうふうに答えると思います。その後詐欺師の方からおそらく何々様の個人情報を利用してカードを不正に作った人間がいるんじゃないですかっていうふうに、今度は詐欺師がね詐欺であなたの個人データを使われていることを疑ってくれるんですよ。そしたらこちらの方としてはあらどうしたらいいんでしょうか、私の名義になってるんだけども住所が違うってことは免許証も私のではないんじゃないですかねみたいな感じで言いますよね。で向こうの方から詐欺師はですね、記録で免許証認制となっているだけで正確には今わからないんでお手数かけて申し訳ないんですけども警察に被害届を出していただけないでしょうかっていうふうにね来るわけなんですよ。でここでもう怪しいなと思ってさよならする人もいるんですけども、でも大抵の方はねいやいやいや
私の名前を使っただけで私には関係ないじゃないですか、うん、だからまあもうここら辺までにしてくださいっていうふうにやると、詐欺師の方はいやあなたの名義を使用したってことで信用に傷がついてる場合があるんで、おそらく同じようにあなたの名前を、ね、名義で違うカードを作ってキャッシングしてるかもしれませんよというふうにね言うわけなんですよ。これでね取り込まれちゃいますよね。で続きます。詐欺師の方はお時間がありましたらこのままどこどこどこへ転送できますので、カード被害は我々と警察と連携してますので、これ署の方にね連絡してくださいっていうふうにして、警察署に電話を回すようなふりをして別の詐欺師に電話がつながるということですよね。そんな感じでね、いろいろとまだまだ続くんですけども、こういうふうな書き出し読み出しであるのは、まあ、詐欺だよってことで広がっております。まあ、動画説明欄に、ね、この一連のやり取りを記録した小熊速報さんからのブログの、ね、URL つけておきますので、そちらの方でもっと詳しく知りたい方は読んでみてください。まあ、概ねね、三井住友ビザカードですっていうふうに向こうからかかってきた時に、あ、本当に大丈夫かなみたいなことをね考えた方がいいかなっていうところですよね。だからね、なんかね、今いろんな有名な会社の社名でかかってくるんですよ。で、なんていうんですかね、大手の金融機関とかもどんどんね少なくなってますんで、大体ね、みずほ銀行ですって言われたら、大体皆さんね、みずほ銀行入られてる方が多かったりとか、三井住友銀行ですって言われたら、まあ大体自分のね、口座のいくつかの中に、一つ三井住友系のがあったりするんで、多くの方がここでね、安心しちゃうんですよ。自分が契約してる口座だと思ったらね。まあですんで、最近はこういうふうな、本当にね、危なっかしいですね、本当に。これ大手の会社の名乗られたら、あ、そういえば取引先にいるわ、みたいな思っちゃいますよね。ご用心ください。聞き慣れてる言葉でも、普段の担当者さんじゃないとなかなかね、信用してはいけないよってことを、よく確認して、一回確認してこちらから書きますってことで、ポータルサイトね、三井住友ビザカードからかかってきたんだったら、一旦電話を切らせていただいて、こちらから三井住友ビザみたいなところに、ホームページからね、電話番号を電話して、でこういう問い合わせがあったんですけども、御社ですよね、御行ですよねって形で確認を取って、それで、あ、その通りです、それはうちの方から送ってますねってことだったら続けていいと思いますけども、大抵の場合は、いや、うちではそういう記録がないんで、多分うちの名前を語った他の方だと思いますよってことで確認していただきたいと思います。むちゃくちゃね、巧妙ですんで、皆さんね、最近はね、こういうこと言いたくないんですけども、声優さんになりきれなかった声が上手な方とか、俳優とかタレントになれなかった、そうやって諦めた方がね、その演技力、卓越した演技力でこうやったね、反社会勢力、今流行りのね、反社会勢力の一員として役者をやってくる例が多いですから、普通の人では見抜けません。で、俳優とかね、女優さんっていうのは毎日演技に磨きをかけてるわけですよ。その演技に磨きをかけた演技で私たちにやってこれれば、本当にこの人ね、真面目な人だ、信用できる人だっていう風に、ちょっとのね、会話のやり取りで思わせることができますんでね。そのぐらい演じるってことにはパワーがありますんでね、皆さんご用心ください。私たちの想像の範疇を超えたようなね、そんな詐欺が今私たちの暮らしの中にどんどん入ってきてます。ご用心ください。